私のお金。着いたわ。ガレーラカンパニーよ。ここは何？造船所だ。ここで船を作ってる。ここで船を作るの？アディオの家より大きな船ができそうね。さあ、ロブルッチを探しましょう。行くぞ。匂いがすんな。Thank you.
行くぞ。行くぞ。この場所は何？見たとこ、資材置き場だな。ねえ、勝手にこんな上まで上がってきてよかったの？平気平気。行くぞ。鳩のやつはどこだ？教えて。誰がばあさんじゃ。ばあさんじゃった。あたしゃ忙しいんだ。後にしておくれ。そこをなんとか。なんと言われても今は無理だよ。ほんと、あの二人はどこでサボってるんかね。ちょっとあんたたちやめときな。忙しい時は何を言っても聞きゃしないよね、ハツバ。誰が発売じゃ。あ、わちじゃった。ああ、今は忙しい。私、おばあさんに聞きたいことがあるんだけど、相手にしてもらえないのよ。
そうは言われてもどうにもできないよ。せめてユカとニーナが来るまで待ちな。誰なの？そのユカとニーナって。ああ、この食堂の看板娘だよ。あの子たちが来ればハツさんも少しは手が空くだろうさ。それにしても遅いね。もうとっくに来てもいい時間なんだけどね。何かあったの？そうか、そいつは心配だな。どこかでレディーが困ってるならエスコートするのがこのプリンスの務め。任せろ、二人は俺が連れてくる。おい待て、どこに行く気だグルマユプリンス。闇雲に探しても迷うだけだ。てめえにだけは言われたくねえな、クソ剣士。ちょっと、あんたたちいい加減にしなさい。はあ、面倒だけどさっさと片付けるのが良さそうね。おや、あんたたちが探してきてくれるのかい。見かけによらずいい子たちだね。妹のユカはメガネでショートヘア、人の少ない資材置き場あたりにいることが多いね。姉のニーナは鏡のクセっ気、船が好きだから製造中の船でも見てると思うよ。ほらほら、これ以上忙しくなる前によろ。
これだ。さっきの機械、勝手に動かしてよかったの？なんかあんのかな？さて。意外な場所にあったわね。邪魔よ。
行くぞ。そういや、ナミさん、市長邸はどこにあるんだ？どこって、市長邸なら一番ドックの奥に…あれ？そう言われてみると、さっき中を見て回ったけど、どこにもなかったわよね。きっとこの世界の市長邸は別の場所にあるんだわ。外に出て聞き込みをする必要がありそうね。適当に歩いてりゃ見つかるんじゃねえか？あんたね、はあ、なんとなく誰のせいで場所が変わったのか分かったような気がするわ。とにかくおっさんの家を探せばいいんだろ。そうね、探すしかないわね。よし、行くぞお前ら。完成するところ見たかったな。